森崎秀明の世界に伝えたい会社、これから始まります。本日お二人のゲストにいらしていただいております。株式会社スターネクストの代表の井上さんとアートディレクターの駒さん、どうもおはようございます。おはようございます。お二人は、実は、ですね、先ほど日本のお話、朝のお話ありましたけど、お二人も日本のある職人さんに注目したサービスをこの度立ち上げられたということで、今日お越しいただきましたけれども、まずそのお二人が今回立ち上げたサービスについてちょっとお伺いしてもよろしいですか？僕たちはビューティストさんと僕らは呼んでるんですけど、はい、美容師さんとかネイリストさん、そういった方たちを応援するサイトとして、ビューティーカタログというサイトを運営してます。じゃあインターネットのサイトでビューティーカタログというものが、先月でしたっけ？そうです。オープンされて、それが要は美容師さんたちご利用されるサービスっていうことなんですかね？そうですね。でちなみに、株式会社スターネクストさんのお名前と美容師さん全く関係ないように思えるんですけれども、なぜまたそういう美容師さんたちの何かしらのサービスを立ち上げようと思われたんですか？もともと僕たちが美容業界でずっと仕事をさせていただいていて、で前職からですね、独立をさせていただいて、やっぱりその美容業界でっていう思いがすごく強くて、もともと美容師さんたちとかネイリストさんたちとの接点が終わりだったということなんですね。はい。でその中で何をこう感じられて今回このサービス立ち上げられたんですかね？やっぱり特に美容室の美容師さんに限って言うと、すごくこう、過酷な、確かにハードですよね労働と、で賃金も業界的に全体的に低いと言われていてですね、で昔はそれで本当に良かったんですけど、カリスマブーム、流行りましたね一時、あの時なんかはもうお店を出せば儲かるっていう言われていて、そうだったんですか。でそこから時代も変わっていって、で今はもう信号機よりも多い美容室が、そうなんですか、信号機ってもその辺歩いてたらポコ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 ありますか？あれより多いんですか？あれよりも多いって言われていて、はい、でやっぱりそうなってくるとすごく競争も激しくなってきますし、業界的にはそのクーポン紙、フリーペーパーさん、いろいろありますよね、すごく多いと思うんですけど、ネットや紙とかで、でそれがすごく一般的になっているので、価格もどんどん下がっていってしまって、なるほど、お客さんが要はその割引価格でカットされることは当たり前だと思っちゃってる、そうですね、なるほど、でそういうこう方たちをたくさん見てきてですね、でやっぱりそういう集客ではなくて、やっぱり本当に質のいい、自分たちはその職人であるというプライドはすごくやっぱりあってですね、でそういったその職人というところをもっともっとこう世の中の人に知ってもらいたいなと、確かに、でそういう角度からこう集客できるようなサイトがあってもいいんじゃないかなっていう、確かに美容室って思い浮かべるとどうしてもそのお店の名前とかってすぐこういくつか思いついちゃいますよね。でも確かに私もこう髪切りに行くと、初めて行ったところだとよく知らない担当者の方に切ってもらってどんな髪型になるか不安だったりするんですけど、そこをより個人にフォーカスを当てることによって解決していこうなんていう感じなんですかね。そうですね、なのでそのサロンの名前もちろん、たくさん今でもブランドサロンさんあると思うんですけど、そうではなくて一人一人が自分の技術を売りにして集客ができるような、なるほど、そうするとお客さんの目から見るとどの人がどういうカットできるか分かるから安心感なんてのもあるんですかね。そうですね、で実はその美容師さんでも得意なカットっていうのがあってですね、美容師さん全部、もうみんながみんなそのロングから、ショートまでもうボブとかいろんな髪型、もちろん技術的にできるとは思うんですけど、その中でも自分はボブが得意だよとか、自分はロングが得意だよとか、自分はアレンジが得意だよとか、美容師さんによってもやっぱりすごく違くて、なのでもう本当にこうよく行く、女性の方なんかは、その時のボブにしたいんだったらボブの上手い美容師さんにやってもらったり、
はあ、なるほど。そういう形でこう美容室で選ぶんではなく、うん、美容師さん一人一人の個性で合わせて、まあ、指名するっていうような。それちょっと今まで発想なかったですね。どうしても近場とかクーポンが安いかなとか、そうですね、それで選んでましたもんね。はい、そっか。私もやっぱ髪切ってもらったりすると美容師さん過酷だなって思うんですけど、今そんなに美容師さんの就業状況って厳しいんですか？そうですね、まあ、少しずつ良くなっては来ていて、うん、でそれもいろんな SNS なんかでもいろんな美容師さんが声を上げていて、はい、で業界のもちろんオーナーさん方も、うん、もっともっと良くしていこうと、うん、でただやっぱりその絶対数がもう多いので、うん、やっぱりなんていうんですかね、なかなか、はい、厳しいというか、うん、確かに1000円カットみたいなのも流行ってます ね、 そうですね。ついつい髪って安く切ってもらえるのかなって思っちゃいますね。そうですね、僕もその色は強いんですけどあれそんな社長さんがまさかのサービスの立ち上げですね。でもやっぱり そうではなくて、うん、こう自分に合った美容師さんをしっかり探して、うん、はい、価格ではない部分で、うん、やってるからこそやっぱ満足度はやっぱ違います。確かにそうですね、はい、そのお一人お一人の技術っていうものを表現するサービスだと思うんですけど、はい、具体的にはどうやってそれを表現されてるんですかね。それぞれその作品撮りっていうのを美容師さんすごく力を入れていてですね。そうなんですね、はい、でその作品を通して、はい、まあ、なりたい髪型が探せると、はい、作品っていうのは例えばそのカットモデルさんとかそういうイメージなんですか。そうですね、はい、っていうことはビューティーカタログってインターネットのサイトですよね、はい、これ実際見てもらうのが一番早いと思うんですけど、そうですね、そのビューティーカタログさんにアクセスするといろんなカットモデルさんが並んでるっていう感じですね。そうですね、いろんな作品が出ていて、はい、でその中から自分のなりたい髪型を探したりだとか、はい、ネイルのカタログもあるので、ネイルの作品で自分のなりたい色からとかですね、うん、そういうのでこう探してもらって、はい、でそれがその作品を作ったのはどのビューティストさんなのかなっていうのまで見れて、あ、それ便利ですね。でそこから予約につながるっていう、予約してもいいですし、もしくはその作品を見て、はい、でもよくいつもお願いしてる美容師さん、はい、ネイリストさんがいればそれをこう、まあ、お気に入り登録みたいなのができるんですけど、でその作品を今度いつも言ってる美容師さんに、はい、この髪型になりたいんですっていうので、まあ、メールの添付みたいな感じで、あ、そんなこともできるんですか、はい、サイトの中で次はこの髪型でお願いしたいんですなんていうのもできます。はい、なるほど、なんかお客さんのかゆいところに手が届いてる感じがしますね。届けばこれからですね。そうすると美容師さんにとって、まあ、美容室さんにとっても新しいお客さんの想像っていうんですかね、はい、そういったものにもなんか役立ちそうですし、お客さんにとってもこう間違った選択をしない、間違ったって言ったらちょっとあれですけれども、ね、ただ値段だけで決めるんじゃなくて、うん、自分のより理想に近づけるような選択ができるってことなんですかね。そうですね、はあ、それすごい便利じゃないですか。これ一緒に皆さんで画面見れたらいいんですけど、ちょっとそればっかりはできないんで、みんなにはネットで調べてもらって見ていただくしかないですよね。はあ、なるほどなるほど。ちなみに、はい、そのビューティーカタログ、いろんなモデルさん乗せてやってると思うんですけども、はい、今どれぐらいの方が登録されて使ってらっしゃるんですか？先月サイトが、まあ、本格的にリリースされて、はい、今美容師さんとかネイリストさん、うん、まあ、ビューティストの方が2000名、はい、ですね。はあ、じゃあこれからどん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 加速度的に増えて、そうですね、今月で1500人ずつぐらい登録されていってるので、これ聞いてくださって美容師さんもちょっと見ていただけると、そうですね、なんて有意義なんだって分かってもらえるかもしれないですね、はい、サイトを見てもらえればどんなサイトかは、うん、はい、じゃあ今後そのサイトをどういうふうに展開されていきたいとかってお考えですか？今後は、まあ、海外の、うん、まあ、作品なんかも多く載せて、うん、日本にいながら世界中の髪型だったりネイルだったり、うん、そういったのを日本のユーザーさんに、はい、探してもらえるようなサイトを作れればいいなと。なるほど、はい、本当日本にいながらにして海外のトレンドをそうです、ね、ずっと追い続けられる、世界中の流行を、はいはい、届けられたらな。それはお客さんにとっても美容師さんにとっても勉強になるかもしれないですね。そうなんです、はい、はあ、面白いサイト作っちゃいましたねでまさに本当に日本と海外 の、 その美容に関する架け橋、そんなことを狙ったサイトなんですかね。はい、
ちなみに具体的に今後の事業展開とかって、はいはい、あの今海外の情報を引っ張ってこようとかされてると思うんですけれども、はい、その先美容室さん美容師さんお客さんにとってどんなサービスになったらいいなって今お考えですか。今はまず作品なんかをすごく多く見てると、うん、まあ、西海岸風とか LA 風とか、おお、全然イメージわからないですねなんかそういうのがすごくあの作品を通して、はい、多いので、はい、需要もすごく多いですし、うん、アクセスも高いのは分かってるので、うん、であればその西海岸の作品がどんなものか、うん、なのか、はい、もうとにかく現地の作品をたくさん紹介しようと。もう現地ですか。現地のなんとか風っていう日本のではなくて、はい、もう現地の、はい、ダイレクトに飛びますねということで、あの夏に、はい、あのロサンゼルスの方に。早いです、はい、夏ってもう夏ですね。そうです、そうなんですよ。8月末ぐらいから、はいはい、なるほど。じゃあ本当にもう立ち上げてすぐですけど、どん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 海外の情報も取り入れて。そうですね。それこそ美容師さん美容室さんお客さん皆さんがいい情報にアクセスできて、自分たちの抱えている問題解決できたらって、そんな感じで今進んでらっしゃるんですかね。そうですね、はい、なるほど。これ実際サイト見てみると可愛い子もたくさん載ってて、男の人にとってはたまらないんですけれどももうそればっかりはリスナーの皆さんには直接ビューティーカタログまでアクセスして見ていただきましょう、はい、いや本日は日曜の朝早くからお越しいただいて本当にありがとうございます。もう詳しくはぜひ皆さんビューティーカタログネットで検索してみてみてください、はい、お二人どうも本日ありがとうございました。ありがとうございました。